これ、冷蔵庫に入れちゃダメなの？こんにちは、ポンコツです。実は、冷蔵庫に入れると逆にダメになる食べ物があるんです。今回は、やりがちだけど NG な3つの食材をご紹介。まず1つ目、トマト。実は低温に弱くて、冷やすと味も香りも落ちちゃいます。2つ目、バナナ。冷蔵庫に入れると皮が真っ黒に。熟すのも止まってしまいます。そして3つ目、蜂蜜。冷やすと結晶化してガチガチに。常温保存がベスト。あなたの家の冷蔵庫にも入ってませんか？気をつけて、冷蔵庫の落とし穴。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もぜひ。